皆さんこんにちは。相模原市の情報をもっと知りたい、もっと見てみたいという皆さんをナビゲートしていくこちらの番組、相模原情報番組さがナビ2。今回のさがナビ2は3月10日に行われた新相模原市新宿メガキャンペーンの除幕式の模様と、11日に行われた相模原市と城山町と富士の町とが合併する合併記念式典の様子をお伝えいたします。3月10日新宿駅東口にある新宿ステーションスクエアで新相模原市新宿メガキャンペーンが盛大に行われました。オープニングは光明学園相模原高等学校和太鼓部の演奏、そしていよいよ新相模原市のメガキャンペーン開幕を記念して相模原市をイメージしたグリッド広告幕の除幕です。3、2、1、どうぞ。新宿メガキャンペーンはこの3月10日から25日までの16日間で行われ、新しい相模原市の知名度とイメージアップを図ります。ビジュアルはアーティストの日比野克彦さんと相模原市出身の岩田智子さんらが協力して、都市、森、湖、川、さまざまな表情を持つ新しい相模原市としてポップな色合いで斬新に表現しました。除幕式の最後には相模女子大学チアリーディング部の皆さんがパワフルなチアリーディングで式に花を添えました。3月11日相模原市民会館で相模原市と城山町、富士の町の合併記念式典が行われました。この合併により相模原市と津久井郡4町が一つになり、都市機能と水源地としての豊かな自然を兼ね備えた新相模原市が誕生しました。式辞の後、今井充市議会議長の挨拶や市町村合併功労者として小川勲市長をはじめ、旧城山町八木大二郎町長、旧富士の町鈴木健二町長らが総務大臣表彰を受けました。そして合併記念アトラクションとして一市四町それぞれに伝わる民族伝統芸能が披露されました。富士野町からは30年ぶりに復活した富士野村歌舞伎。続いて相模湖町からは寄せ権現太鼓の迫力ある演奏。神奈川県無形民族文化財指定の福井町の戸屋の獅子舞。相模原市からは上溝の防虫歌。城山町の祭り囃子が披露されました。去年の津久井町、相模湖町に続き城山町、富士の町を新たに迎えた相模原市。人口70万人を超え、新しくスタートした相模原市の歴史がここに刻まれました。さあ、いかがだったでしょうか。相模原市の情報をお届けするさがナビ2。4月は新相模原市紹介番組、相模原クインテッドをお送りします。お楽しみに。